の次は上り戸に停まります。開く扉に手やお手荷物が引き込まれないようご注意ください。Next stop is 成城学園前。北見、お前、泉多摩川にお越しのお客様はお乗り換えです。成城学園前で各駅停車、相模大野行きに、新百合ヶ丘で各駅停車、本格行きにお乗り換えになれます。お出口は左側です。